こんにちは、佐々木しのぶです。今日はですね、先日ゲームパスでリリースされましたライブラリーオブルイナっていうゲームをですね、紹介していきたいと思います。まずどんな雰囲気のゲームかって言いますと、今バックで流れてますね、戦闘シーンがですね、銃を使ったり剣を使ったりしてるのが混在してるんですよ。これどっかでこんな戦闘シーン見たことあるな、雰囲気見たことあるな。フェイトゼロでそういうキャラが登場してたんで、まあそういった戦闘シーンが好きな人はイメージ的に近いものがあるんじゃないかと思います。で、ゲームを進めていくとですね、幻想体と言われる怪物、落書きみたいな怪物と閉鎖空間で戦うというシーンがあるんですが、その幻想体が特殊能力を持っていたりなんかして戦ってるシーンがですね、銃で撃ったり剣で切りつけたり、飛び道具や槍はあるけど弓はなかったかな。魔法少女マドカマギカの魔女戦みたいな雰囲気ですね、はい。そして登場人物が右も左も殺し屋っていう設定でして、こういう設定ってのはもうだいぶ懐かしい作品になりますが、西尾維新のザレゴトシリーズを私は思い出しました。あれこれザレゴトっぽい雰囲気だなと思ったら、やたら強い女の人が赤い人だったり、ああこれインスパイアあるかなって、好きな人はいいかもしれませんねっていうふうに思いました、はい。そして、ゲームのボリュームはすごいですね。プレイしてクリアしたって人のプレイ時間見ればギョッとするんですけど、早い人でも100時間程度、普通の RPG とかだと1日で終わると、あの10時間とかですから、 RPG で1週間かけてやると2、30時間ってものありますけど、このゲームクリアするのになんと100時間もかかりますから、大ボリュームですね。1日数時間だったらもう半年ぐらいかかるんじゃないですか、クリアまで。そのボリュームがこのゲームの長所ですね。そしてゲームシステムは、戦った相手からカードを得て、そのカードを組み合わせて戦うデッキメイキングといわれる最近流行りのシステムですが、この雰囲気もあり、カード得られるカードはですね、数字が設定してありましたよ。同じ能力でも数字が違うからこっちの方が便利とか、こういう状況では使えるとか、でカード自体に特殊能力があったりとか、そういったバリエーションが非常にか、あの他のゲームとはだいぶ違ってます、はい。次にいい点は、これでいいのかな、ちゃんと消えてきた。声優さんですね、これ韓国語ですから韓国人の声優さん使ってると思うんですけど、声を聞くとおっとびっくりするところが、まるでクオリティ、声優さんのクオリティがですね、日本の声優さん並みに可愛い声というか、日本人好みの声が多いですよね。例えばこれがですね、アメリカとかヨーロッパですと、私声の学校でボイストレーニングやったりしてるんで、話を聞くんですけど、欧米と日本では発声練習に対する考え方が違うんで、それが原因かもしれませんが、日本人のような声を出す声優さんっていうのが海外、欧米ではあまり出てこないんですけど、このゲームではいきなりあの人に似てるっていうのがパッと出てくるぐらい、いい感じでした、はい。そしてですね、ゲームバランスは、結構長い時間されて調整されてるみたいなんで、詰まるってことがあまりないです。ただ、ボス戦の幻想体に関しては、その能力がわからないとダメージを与えにくいとかいうのがあるんで、システムを理解するとどんどん難易度が下がっていくんで、その点では、特に序盤戦は初心者に優しいバランスになってると。そして
はですね、日本のアニメにインスパイアされてる絵柄です。ただ色の塗り方はアニメ塗りではなくてね、普通の絵画を勉強してる方の塗り方になってますね。そして他の方のコメントでよく多いのは、音楽いいです、うん、ゲームパスですから、あ、これは合うなと思ったらもういきなり、コンソールの方も PC の方両方リリースされてますんで、インストール開始しちゃってもいいとかと思います。はい、一旦動画受信を止めてね。で、動画、例えば光通信なんかだと、この動画を見終わった時にもうインストールが終わってるとか、そういうことある場合も、私の環境ですとそんな感じですよね、光回線使ってる。はい、で、内容的なものですが、まぁ、ちょっと便利かな。バトルカード。バトルカードってのを手札にして、それを出して戦っていきます。1回に最初は1人なんだけど、2人、3人って同時に、あって、その人数分のデッキの中から、手札を与えられたものから好きなカードを出すんだけど、それを組み上げるためにバトルカードを用意するんですが、その検索が、まあ、検索機能があるんで便利に使えると。で、そういう風にして集めて、終盤から後半、どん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 カードに特殊能力がついてきますんで、相手の特殊能力にも苦しみながら、自分のカードの特殊能力を組み合わせて戦っていくと、うまくそういう時楽しいってゲームです。あと、ゲームのシナリオのボリュームがものすごいありますね。ディストピトピア感のある世界観の、背景世界で、途中からこのゲームの前のゲームの世界観とつながるような背景が話されたりして、前作見た人はより楽しめるようになっています。で、バトルカードを、あ、これいいなと思ったらそれをセーブして、他のキャラクターに持ち帰るときに便利な機能がありますね。はい、幻想タネバトルは特殊なルールで戦う、限定戦でして、これはカードゲームでこれをやってくれるとボリュームが出て楽しいですね。で、これ次に、PC 版はですね、外部プログラムが必要ですが、チート機能があるんですけど、これは別動画で解説しようかと思ってます。どんな感じになるか。で、通常100時間かかるゲームですけど、そんなチート使うと30時間程度でエンディングまではいけましたね。そのうち10時間ぐらいはもうテキスト読んでる時間だったような気がします。はい、かなりボリュームですね。はい、はい、ディストピア感、暗黒の未来像というか、まあそういったのは、まあ、最近はですね、アニメではそのディストピアみたいなアニメは、両作が生まれることもあるけど、まあ、主流ではなくなってますが、ちょっと懐かしい感じで、そんな雰囲気が楽しむのがいいんじゃないかと。あと、これ何かって言いますと、戦闘表彰、あれ字が合ってるかな、ちょっと漢字間違ってるかな、これ。特性の条件を満たして戦闘終了すると得られるって言って、特殊効果があります。で、それがアクセサリー集めになってて、これは、なかなか楽しいですね。で、エディット機能、戦闘開始とか戦争終了した時にキャラクターがセリフを吐くんですが、カスタマイズして好きなようにいろいろ着替えみたいな感じでセリフを書き換えることができるんですね。同じように髪型とかアクセサリーは戦闘表彰なんですけどね、カスタマイズできます。いろいろ着替えて楽しみます。ゲームの難易度に関してなんですが、戦闘で負けたとき失うものがあまりないんで気軽に楽しめるな。よいしょ。続いてちょっとまずい点を、簡単に説明してみますと、まずインターフェース関連がですね、整理されてないというかバラバラなんですよね。で、初めての人とっつきにくいっていうか、単純にこれインターフェース出来悪いと言っていいと思いますが、
それについて解説すれば一気にその問題点は解決されるんで、それを解説する動画を作ろうと思ったのがまず最初です。はい、せっかく面白いのにプレイの始めでちょっと取っかかりが悪いんで、これは動画で説明したら助かる人多いんじゃないかなと思って、ただこのゲームがどんなのか説明しないと話が始まらないんで、今回の動画を作ってるわけですね。で、最初のバトルを開始するというのは強制的に進められるんですが、次々とシナリオを進めていくために、本をセットして次の画面に進むという画面があるんですが、その画面がですね、赤なんですよね。カードをセットすると画面が赤くなるから、一般的には信号機赤と同じっていうことからイメージできる通り、赤はダメって意味ですから、それで進めるっていうか、色のチョイスもセンスもちょっと変かなっていうのを感じたこともありますね、最初はね。 あとカードバトル用の、カードは検索機能があっていろいろ検索できて便利ですが、コアカードって言われるプレイヤーにキャラクターに装備するってカードがあるんですけど、それには検索機能がない、これは不便な点ですね。あとバトルカードも、自分のお気に入りとか、そういうとか機能がないのは不便です。あとコンソール版だとチートがないので強制的に全部やらされるんで、どうしても時間がかかっちゃいますね。あとグロテクスク表現、血とか切られるシーンとかはもう当たり前に出てきますんで、子供にはおすすめできないゲームでなっちゃう。あと放送禁止用語を使われてますね。はい、あと中には役に立たないというかマイナスの効果のあるものがあるんで、まあこれ本当にいるのかなってもありますね。あとアクセサリーつけまくるとホッカムリとかね、メガネとかマスクとか、ゲームを進めていくと、キャラクターがどんどん怪しいというかダサい雰囲気になるのはこれ何っていう感じでしたけど、まあこれはゲームの特徴というか、そんな雰囲気を楽しめようってゲームなのかなってね、まあいいかな。全体として見ると、ユーザーレビュー Steam の方では大量に上がってますが、ほぼ好評っていうか、好評不満点はあるものの、まあ好評付きって人がほとんど、非常におすすめで、プレイした感じでは最初は非常に取っかかりの悪いゲームです。最初のプレイで、まあ、最初の数時間が一番きついんじゃないでしょうか、このゲームね。慣れてくると非常に面白いゲームになります。ゲームパス対応ですから、プレイするために購入するという手続きが必要のないゲームになってます。ゲームパス、ゲームパスって何かっていうのはまた別の動画で解説したり、あと普通にググればいろいろ出てきてますね。ツイッターの中で検索すると毎日遊んでこれが面白かったとか次々コメントが流れてきます。よければ、準備ができたらですね、このさっき言ってた、インターフェース関連の解説動画を作ろうかなと思ってます。はい、ってことで今回は、終了になります。ご視聴ありがとうございました。間違いの指摘、質問、リクエスト等ありましたらコメントをお願いします。